一輪車スピードラーニング、バックジャンプスタンディング。まずは踏み込む足の確認をしましょう。前側が少し下、後ろ側が少し上で踏み込みます。はじめはスピードを落として補助してもらいながら挑戦してみましょう。目線が下がっていると踏み込みがうまくできなかったり、立つ時にタイヤを強く擦りすぎてしまうと落車の原因となります。姿勢は基本まっすぐ、踏み込む時に少しだけくの字になります。立った後は一輪車を立てすぎず、サドルを少し前に出すようにすると長く進みますよ。顔は正面に、姿勢や踏み込むタイミングなども意識してやってみましょう。慣れてきたら徐々にスピードも上げて挑戦してみてくださいね。Let's try! 次回もお楽しみに。